いつからそんな真面目に先生やってんだよ。そうだよ、久々なんだし。あなたが撒き散らかした夢を、甲子園優勝って。お前もさ、先生なんだからちゃんと言ってやれよ。無駄なことに時間使うなよって。夢の甲子園言ってたけどな、お前らも。待てよ、話せよ。おめえみてえな下手くそがな、野球教えたってのは何にもなんねえんだから。言い過ぎだよ、話しとけよ。頼まれたわけじゃないけれど、自分ごとだから。